どうも、ライオンです。さあ、今回もミニ四駆やっていきましょう。前回、こんな感じのね、写真になったんですが、まあ、いろんな方からまたさらなるアドバイスをいただいたりとか、あとね、昔やってたんでね、あ、ライオンさん、ミニ四駆始めたの？じゃあ、こういうのがいいよ、なんてね、おすすめのアイテムとか教えていただいたりとかしてるんで、ちょっとまあ、前回ほどじゃないですけどね、またグレードアップパーツをちょっと買ってきたので、それをね、取り付けていこうと思います。さあ、今回何買ってきたかなんですけども、はい、まずはこちら、じゃーん、フロントアンダーガード、ね、こちらは私がよく生放送とかね見に行かせていただいてる、ね、うちと同じようなプラモデルとかゲーム実況をやってるモモステーションさんのねモモさんから、ね、教えていただいた、生放送とかで見てたんだけど、ここのなんかビスのね先とかがミニ四駆ってやっぱ飛んじゃうんですって。で、うん、上り坂でも飛んじゃうし、下り坂でもそのままビューンで下らずにね飛んでっちゃったりとかするんで、その時にフェンスに乗り上げた時に、なんかこういうのが出っ張ってると引っかかりますよっていう風に言われたので、これでガードした方がいいらしいので、ちょっとねこれをね取り付けてみようと思います。どこに置こうここに置こうかな。はい、で続いては、はい、こちら、じゃん、トルクチューン2モータープロ。はい。まあ、なんだろう。多分私なんかが、ね、適当に作っても、コースアウトばっかりで、しょうがないから、まあ、モーターはノーマルでいいんだと思ってたんですけども、まあ、トルクチューンだったら大丈夫じゃないっていう風な話をしていただきまして。というのも、なんか、速度的には変わらないらしいんですけども、ノーマルだと、ちょっと、まあ、トルクが弱くて、いわゆるその、まあ、満足に坂が登れないとか、加速が弱いとか、あなたが最高速にたどり着かないみたいなこと言われたんで、まあ、スピードが同じでトルクがあるんだったら、ちょっとトルクチューンモーターにね、してもいいかななんて思いましたんで、ちょっとこれも買ってきました。そして、このモーターだけだとね、ギアついてないんで、この、8TD のかな、ピニオンギアセット、真鍮プラスチック各4個っていうのをね、買ってまいりました。まあ多分、どっちかを選んでつけるんでしょうね。他はスペアでね。はい。これ、モーターにつけてっていう感じで、これを今から取り付けていきたいと思います。あ、はい、といったところで生放送を終えまして、今回、こんな感じの写真になりました。はい、フロントアンダーガードをね取り付けました。これのね どの、ね、穴を使って取り付けるかはね悩みましたけどもね、なんとか形になってよかったと思います。これでね引っかかることもなく、あとここにねビスが突き出してる危ない感じにならずに、いい感じのねフロントになったんじゃないかと思います。あとはモーターもね、トルクチューンモーターに取り替えました。はい、うん、まあなんかもう最初の時点で結構ねいろいろパーツがついてて重いので、ノーマルモーターだとね辛いっていうのを聞いてたんで、ね、これでまあうん、もう十分走る感じ、それ走るわ十分通用する感じになったのかな。はい、なわけで、まああとはね前回も全然進んでませんでしたけども、ボディね梅雨の中休みのね晴れの日にやっちゃいたかったんですけれども、なんだかんだやっててね、マスキングすらもできなくて、あと切り離し跡、ゲートからの切り離し跡がね、まあ、ゲートぶっとくてね、それをこう削ってね磨いてねしてる間にもう晴れの日は終わってしまっていましたなので、まあ雨の降ってる間にですね、マステをね頑張って貼って、また晴れた日には塗装したいと思いますそれではそれでは、また一段といい感じになったかな、うちのマシンも、はい、いつか走らせる日が来るかなそれではそれでは、生放送でいろいろ教えていただいた皆さんもありがとうございました。ね、あと、まだこういうことができるよとかね。あと、まあ、これはこれでいいけども、こういうコースだったらこんなのも必要なんですよとかね。そういうアイディアとか、
なんかありましたら、皆さん流で全然 OK ですんで、教えてください。コメントにね、どんどん書き込んじゃってください。そういうのを、読んで勉強しておりますんで。はい。ではでは、この辺で、また会おうぜ。動画を最後まで見ていただいてありがとうございます。よかったらチャンネル登録をポチッとよろしくお願いします。じゃあ、また会おうぜ。闇が空を覆う。